はい、こんばんは、丸ボールです。で、ちゃんと撮れてる？ちょっと撮れてるかな。はい、こんばんは、丸ボールです。ということで、今日はちょっと朝撮れなかったんでいきなりもう夜ですが、今日は11月の3日火曜日ですね。で、まあ前々から言ってる通り、うちの会社はね、カレンダーのいわゆる祝日は関係ないので、まあ、今日本当は文化の日でね、祝日ではあるんですけど、いつも通り、仕事をしてきました。今時間が夜の8時9分ですね。ということで、明日ね、明日これ言ってたっけな、明日前半休、午前中休み取ってるんで、まあ明日の午前中はね、バイクでちょっとツーリング、まあ久々に清流乗って走ろうかなと思ってるんですけど、まあその前に、今日の夜また1時間20分ぐらいのツーリングコース、まあ、ナイトツーリングコースをですね、お散歩コースを走ろうかなと思ったんですけど、これスクリーン見たらわかるかな、なんか若干ね、小雨みたいなのが降ってて天気があんまり良くないですよね。まあなんで今日はね、とりあえず普通に帰って、でまあ早く寝て、で明日の朝早く起きて、清流でね、ツーリング行きたいなと思っております。いや、にしてもこのネックマウントがね、ちゃんと撮れてるのがすごい不安になるんですよね。そのカメラの角度とかが固定できないから、ちゃんとまっすぐ撮れてるのかがね、すごい不安になるんですよね。今日の話をすれば、まあいつもと変わらぬって感じなんですけど、まあでも今日はね、結構テンション高いというか、仕事やりきった感がありますね。ここ数日やって仕事が、まあ終わっやっと一段落してみたいな感じで、でまあテンション上がってるんで、よっしゃ今日また1時間のお散歩しようと思ったら、なんか天気があんまり良くないというか微妙ということで、このシールド、ウィンドスクリーンか、ウィンドスクリーンがあるから風は受けなくて全然あったかいんだけど、まあでも外気温低いからね、このヘルメット閉めて喋ってるとめちゃめちゃ曇るっていう、もうそういう季節ですよ。まあ、風を受けてたらね、ヘルメットの、通気口から風が入ってきて、まあ、曇らなかったり、まあ、シールドの間から風が入ってね、曇らなかったりするんですけど、全然本当に風が来ないから、このスクリーンあると。いや、本当優秀だわ、このスクリーン。優秀すぎて曇って困るっていう。まあ、スクリーン下げればいいんですけどね、この上のやつを。まあ、そのために可変式になってるんですけど、いやでもこれ一回ね、このスクリーン上げてる状態のこの無風の快適さをね、体感してしまったら、もう冬はなんかずっと上げっぱなしな気がしますね。まあ、夏わざわざスクリーン取るのもめんどくさいから、まあ、夏とか春はまあ下げるにしても、もう秋冬はこれずっとスクリーン伸ばしたままでいいなと思って。いや本当それだけ優秀ですね、このスクリーンは。ちょっと霧雨止んだかなと思ったんですけど、やっぱ降ってますね。多分 GoPro じゃ映らないぐらいの雨がね、降ってるんですよね。まあレザージャケットも濡らしたくないし、まあ、今日は早く帰って早く寝ようって感じですかね。あと、そうそう、一つ報告があって、まあお金の計算して余裕があったらマフラーとトップボックスを買うって話をしてたと思うんですけど、まあ、とりあえずまずマフラーですね。マフラーは、まあなんとかなりそうということで、注文しました。はい。で、まあ、1週間あれば届くかなって感じなんで、まあ、来週届くと思います。まあ、あとは、トップボックスですね。ちょっとどうなるか分かりませんが、まあ、とりあえずマフラーは注文しておきました。まあ、何のマフラー買ったかっていうと、まあ、前々から言ってた、ビームスのね、まあ、政府認証、済みの、マフラーなんですけど、まあ、まあ、一応、フルエキゾーストマフラーで、重量がね、純正だと、純正マフラーが 6.6 キロだったかなぐらいあるらしいんですけど、まあそのマフラーは 3.8 かな、 3.8 ということで、めちゃめちゃ3キロぐらい、3キロ弱軽量化されると。でかつ音量がね、純正が確か何デシベルだっけ、77デシベルぐらいなのが、まあ、82デシベルぐらいまで上がるという感じらしいです。まあ、ちょっと楽しみですね。正直マフラーは二の次かなと思ってたんですけど、まあ、その軽量化とやっぱ車外マフラーの音をね、聞いちゃうとね、やっぱ欲しくなっちゃいましたね。そんな感じです。